Windows 11で空き容量を確認するには、設定を開いてシステムのストレージを選択します。ここで C ドライブの空き容量を確認できます。その他のドライブは、ストレージの詳細設定を開いて、他のドライブでの使用済みストレージを選択することで確認できます。